さようなら、ママ、パパ。親ガチャ、引き直します。ただいま。ああ、おかえり、ミミ。今日のご飯は豪華に。リンゴよ。やったー。食べましょう。せーの、いただきます。うん、美味しい。はい、ありがとう。ジェットさん、うまいな。私の家は貧乏だ。家族の仲はいいし、幸せだと思っていた、これまでは。はい、じゃあ進路希望の紙は来週中までに提出してくださいね。進路か。ミミちゃんはどこの大学行くの？青杉大学とかいいなって。え、青杉？ミミちゃんなら絶対行けるよ、頭いいし。そうかな。帰ったらお母さんとお父さんに相談してみよっと。ただいま。おかえり。おかえり。今日なんか元気ね。なんかいいことあったのか？実はね、進路決めたの。私、青杉大学に行きたいと思ってるんだ。どうしたの？ごめんな、その大学には行かせられない。国立の大学じゃダメかしら。行きたい大学に行かせてあげられなくてごめんな。そっか。ううん、全然大丈夫。私勉強してくるね。あ、ゆうこのアクセサリーかわいい。たっくそ。あ、これママが買ってくれたんだよね。あ、これ知ってる。あの真理村蓮見をつけてるやつ、うん十万するよね。やっぱいいな、親がお金持ちで。親ガチャ成功してるよな。はい、じゃあ仮の会はこれで終了です。しかし岡本さんは職員室来てください。え、なんでですか？聞くところによると、なんかアクセサリーをつけて学校に来てるみたいだな。学校はアクセサリー禁止だ。もちろん反省文だぞ。その後、没収な。そんな。え、何これ。親ガチャ。今日なんかご機嫌だね。なんかいいことあったの？まあね。んてか今日この後3人でご飯行かない？もちろん、私のおごりで。あー、ごめん、今日大事な荷物届くからまた今度。そっか、また今度ね。バイバイ。ただいま。二人とも仕事かな。はーい。宅配便です。どうも。家族みんなでご飯にしようか。はあ、うん。ミミちゃん来ないね。もう1週間も休んでるもんね。おはよう。
みちゃん、見てんした？バッグもあのブランドだし、アクセサリーも。そうなの、パパとママが買ってくれたんだ。え、みみちゃんの親もお金持ちだったんだ。いいなぁ、羨ましい。負けた。勝った。ただいま。今回は女優の岡本優子さんに来ていただきました。こんにちは。はい、今日は付き合いたい女優ランキング1位の岡本優子さんに来ていただきました。はははこちらいかがですか？とってもありがたいですね。本当に彼氏がいないので誰かなってください。お、これは岡本さんファン大歓喜ですね。ははははははは。これから始まる映画、僕の嘘は絶対バレない、ぜひ劇場でご覧ください。面白そうですね。岡本さん、ありがとうございました。ただいま。お父さん、おかえり。あのね、今日ね。ああ、これ見てたんか。こいつ、ほんと嘘ばっかついて気持ちの悪い女だよな。しょうがないよ、芸能人なんだし。ああ、何かばってんだよ。ああ、そうか。お前もあの女に似て気持ち悪い顔してるもんな。あ、はん。帰って早々嫌なもん見たな。じゃあ俺出かけっから。え、ご飯は？ああ。はい。まあこれだけあれば一人で1ヶ月ぐらい十分暮らせるだろう。じゃあな。そんな。何？今忙しいんだけど。あ、ママ。今日一緒にご飯食べれないかなって。は？何言ってんの？私忙しいって言ってるよね。お金だっていっぱいあげてるでしょ。はあ、めんどくさい子。ごめんなさい。私今日誕生日なのにな。おはよう。いいな。いやいや、こんなの大したことないよ。ん？なんかあったの？それがさ、これ見てよ。バッグ？なんかすごいブランドなの？いやいや、全然うちはそんなの買えないよ。なんかね、ドミちゃんのお母さんが手作りしたんだって。すごいよね。私のママは私が欲しいって言ったブランドに似たやつを作ってくれるんだよね。すごい。なんか愛って感じだよね。そうかな。何これ？何って、チャネルのバッグじゃないか。全然違うじゃん。うるさいわね。子供がブランド物の違いを語るんじゃないわよ。いい？一番大切なのは愛がこもってるかどうかよ。愛だけは誰にも負けてないチャネルなんだからね。ママが作ったんだから大切にしろよ。へいへい。ミミちゃん、どうしたの？ごめん、ちょっと急用思い出した。え、ちょっと。お金があっても愛がなきゃ意味がない。前のパパとママに戻してほしい。ん？誰だろう。はーい。はい、お届け物でーす。ん？いやー！もしも親ガチャがあったら、あなたは回しますか？回しませんか？開けなきゃ。どうぞ開けてください。開けてください。アクセサリー禁止だよ。禁止。禁止だって。いけないんだ。腕つけて。もう腕つけて。あ、ネイル禁止。はい、詰めますが、持ってもげてください。ネイル禁止。ブサイク禁止。じゃあ全員だね。